いしょ。寝る前にちょっとだけ、聖剣伝説と迷って、いやもうこのところずっとどっちやるか迷ってるんだけど。明日昼間やるかな。昼間っていうか朝か。終了して、様々な。え、嘘？本当に言ってる？もう一回。刺さってるよ。嘘？汚れたかな？どう？あ、よかった。接触かな？不良かな？何かかな？はい、ループバックを切る前に、とりあえず起動。僕は映ってないですけど、旧版が結構ですね。まあ、いっか。よいしょ。ほらほら。真ん中行っちゃった。やっぱりこう。運転もしたりすると疲れますわね。ループバックを切ります。はい。僕の耳に僕の声しか聞こえなくなってしまうの寂しいな。せっかく可愛くなった声が。いや、後でまた聞けるので。寝る前に聞きましょうか。よっしゃ、やるぞ。ほら。続きからじゃい。どこだったっけ？ストーリー進めようと思って、でも、うっかりバトルを始めてしまったところまでの記憶はある。それ以降の記憶はない。そうだ。クリーム使える。手が最近もうガッサガサのガッサガサで。クリーム一旦塗るのやめるとひび割れが。それは鼻の薬。やっぱりな、寂しいな、人間。いつかは。ラジオ深夜便聞いてたら、結構、今朝は、なんか、西成の話をしてて、なんだかちょっと寂しい。あったかいんだけど寂しい気持ちになってしまったな。高度経済成長期に、あんまり良くない環境の中で働かされてた人たちの、その辺は軽く触れられてただけだったけど、メインは今の支援とかだったからな。よいしょ。今ね、手にクリーム塗り込んでるからちょっと待って、痛い。ひび割れてんだよな。というか僕はクリームを塗った直後の手でコントローラーをいじる気か。
あ。よっこいしょ。じゃあ今やることを思い出しましょうか。墓所に突撃する直前。これは、そうだな。よいしょ。よいしましょうか。2月29日か。できることなら今年の2月、1月に戻りたいな。ああ、よし、まあ、行きましょうか。みや。課題出撃。みんなもうクラスチェンジしてあるよね。大丈夫そう。うん。なんか前回見た気もするな。あ、してあるね。ギルダがしてあるから。騎士団ギルド、電力補充。はい、補充する。はい、あと、武器、修理がいる人はお金ずいぶん余裕ありますね。あと僕が邪魔ですね、修理する。はい。別の剣連成しちゃおっか。それもありだな。別の剣を連成する。毒の槍。使用済み毒の槍。ちょっと面白いな。はい。連成。ない、修理。34。訓練横でプラスにしてもいいかもしれんな。はい。今、アンナさん来たからもう終わりかと思ったけど、まだまだあったな。鋼もプラスにする？せっかくだから。まあ、いっか。まだ。フェリックスの、そう、鉄の剣プラスにしてしまいましょう。遠征する。はい、ありがとうございました。よし、行きましょうか。課題出撃。あ、読むの忘れてた。女神の啓示を受けたなんちゃらって書いてあった気がする。あー、かわいい。にゃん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 。聖母の戦い、破空の章、エピソード11。主の啓示か。かの有名な孤児に、まさか自分たちが立ち会うことになるとは。そういえば、聖母には大司教様も同行すると聞いた。万が一のことがあれば、フォドラの一大事。何としてもお守りしなければ。あくまでこれは俺の試験だが、そう気を揉む必要はないんじゃないか。レア様は自分の身くらいは守れるとおっしゃっていたそうだが、それは真実だろう。不思議に思っていたんだ。あの方の仕草はどこか歴戦の強者を思わせるような。そんな。レアは何者だろう。さあな、俺の勘違いということもある。気を引き締めて臨むべきかもしれない。まさか僕たちが啓示を受ける儀式に立ち会えるなんて思ってもみませんでした。どんな儀式なんでしょう。緊張するわ。ちょっと心の準備がまだ。メルセデスとフェリックス並んでるのいいな。いい図だったね、今。退屈極まりないな。またそういうことを言ってると決まって何が起こるもんだぜ、フェリックス。あれ、どうしたのフレン。難しい顔しちゃって。いえ、何でもありませんわ。しっかり見届けましょうね。フレンは何を思ってるんだろうな。今回の儀式の意味は分かって俺が必ずお守りします。る？殿下。
この間から様子が変だ。あまり眠れていないだけだ。ダメだ。少し頭は痛いがそうか、そういう話だったな。心配はいらない。さあ、そろそろレア様がいらっしゃる頃だ。みんな、気を引き締めて儀式に臨もう。寝ないと人間ダメになっちゃうから、した方がいいですわよ。驚きました。などと言ってたら僕が眠くなってくるな。危ない危ない。聖母です。聖母か。これほど広大な空間が大修道院の地下に。地下へと降りるための巨大な仕掛け。弓取りの目の動きすごいな。ここはかつて世界を作った女神とその眷属たちが眠る墓所。女神眠ってねえんだよこのな。玉座は我らが主女神ソティスが座したものと伝わっています。うん。この玉座に見覚えがありますか？うん。ソティスがまだいたらあるって言ったら嫌がっただろうけど。ある。確かここないって答えると下がるんだよな。本当にこの日を待ちわびました。玉座に座りなさい。はい。必ずや女神の啓示があるでしょう。怖いんだよな、この女神の啓示があるでしょっていうのは。何かあと一歩のところまで来ているはず。これが器として一体何が足りないと。女神を下ろすというか女神を誕生させるって言ってるようなもんだから怖いんや。あ、久しぶりメトジェイ君。メトジェイ君か。やっぱり怖いんだな。聖母にあるものは帝国軍が全ていただく。別にいいんすけど。なぜ帝国軍がここに？嘘でしょ。ガルグマクの中にどうやって。見ろ、どうやら園庭までお出ましみたいだぜ。つまりは園庭と帝国はつながっていたということか。うんうんうん。面白い。本当に楽しそうだな。ここで貴様と再びまみえるとはな。何をしに来た園庭。知れたこと。聖母には力が眠る。このフォドラを滑るための力がな。なるほど。そのために死者の安楽も聖者の信仰も何もかも踏みにじるのか。貴様らがかつてダスカーでそうしたように。知ったことではないな。ダスカーでそうしたの？急速に紋章石を回収せよ。抵抗する者は殺して構わぬ。ダスカーの悲劇の真相わかるのかな？神聖な墓所を踏み荒らした罪はその命をもってあがなってもらいます。いえん。主にあだなす逆とどもを滅ぼすのです。信仰、まああるな。今回のベルスは信仰があるな。ありがとうございます。これ以上。感謝です。ありがとうございます。よいしょ。感謝します。これマジで S どんな風になるんだ？このまま突っ走るのかな？レア様との S。楽しみではあるんだよ。どんなだったっけ？なるべく広く3回した方がいいのと、手前2つ魔法がいる以外は結構硬そうなのが1体ずつ置いておきたいなみたいなところありますね。今1人でもいいか。まあ魔法がちょっと厄介っちゃ厄介だけど。ここから1人、ドゥドゥ真ん中置く？で、もう1人誰か馬か飛べる人をここに、ドーラ。
ヒーリングだけじゃ、回復だけじゃなくて、あれも持ってるな。攻撃も持ってるな。でもそっか、あんまり前に出すぎると魔獣がいるから、面倒っちゃ面倒ですね。一気に前に出るよりは、後ろでこの真ん中の人たちが、敵陣に突っ込まないようにしておくがいいのかな。前に重戦士、バルタザール置いておこうかな。バルタザールとドゥドゥなら、硬そう。なんか知らんけど、バルタザール硬いんだよな。マップ配置。ユニット選択。アンナさんさ、そっか、さっきの戦いでね。どうしよっかな。バルタザール、ドゥをとりあえず出すじゃん。ギルドも出してんだよな。なぜかというとバトルシスターになれたから。21。見てー。マップ配置。草。ルズ、魔法そんな低くなかった気がするけど、15あるんだよな。助かる。防御22なんだよな。やっぱり全然強いな。魔法が。右手、左手どんな感じ？あれ？重戦士おるやんけ。アーマーナイトか。魔法で殴っちゃいたいな。だとしたら魔法両脇に一人ずつ置いて、まあ先生はどっち殴りに行ってもらってもいいんですけども。魔法一人置いてやっちゃって、魔法一人置いてやってしもて、マップ配置、二次択、ユニット選択、はい。アネットと、久しぶりにハピを出したい気持ちありけり。飛べた方がいいかな？まあ、いっか。飛べるとなるとコンスタンツェかメルセデスになってくるか。久しぶりに、そうですね。コンスタンツェ出したい気持ちありけりです。はっ。屋内だから高笑いが聞ける。で、回復両方いけたっけ？ユニット選択。メルセデスを出しておきたい。で、あと4体。デミトリ・シルバンがいると心強いのと、あとイングリッドが、まあいつものメンツになってしまうけど、まあ。マップ配置支援。あとは支援が、ヤミヤ先生、カトリン先生、ツィリルか。ツィリル上げとくのも楽しそうだな。ツィリルをじゃあベレスにつけるか。メルセデス、アネット、イングリッド。フェリックス、ドゥドゥ。フレンか、フレンあり。カトリーヌ先生も見たいな。ディミトリ・カトリーヌ先生つけよう。フェリックスは出ないかな。あと出るのはシルバンか。フェリックスが見られる。メルセデス、アネット、イングリッド。ヒルダ、フレン。シルバンフレンはね、僕好きそうなんだよな。
あとイングリッドでもそうか、飛行だから、選択肢があんまないじゃないか。ないですね。ユリスどっかつく？イングリッド、バルタザール。バルタザール、バルタザールはマップ支援、マルタザール、鼻が詰まってきた。ユーリス、コンスタンツで出すわ。でもバルタザールにユーリスをつける。ユーリスをつける。ドゥドゥに誰かつけるのありだな。ドゥドゥはユニット選択、ドゥドゥ。間違えた。そういうこと。支援ですわ、支援。ユニットリ。アッシュくんか。弓いなくね、今回。まあいいか。アッシュくんは、シャミヤ先生楽しみですね。クーレンも見たいな。ゲルベルトさんいつ仲間になるんだろうな。ヒット選択。ドゥドゥ。アッシュくんは見たいな。あと、ディミトリにフレンをつける。あれ？違う。カトリーヌ先生だったっけ？あれ？どっちだったっけ？ディミトリ。カトリーヌ先生行きましょう。ミッド選択。ディミトリ、カトリーヌ先生。これはフェリックスだね。間違えたね。カトリーヌ先生。はい。全然わけのわからん待って、配置してなかった。ユニットマップ配置。回復か。そうですね。殴りに行ってもろて。うんうんうん。うんうんうん。そんなにうまくはいかねえだろという気持ちでやりますか。よし、セーブ。先生はちょっと戦況を見てどっちに動かすか考えるか。はーい。信仰のもとに何かを倒すのはあんまり個人的に好き。まあ紋章石は守りたいのでやりますか。はい。死者を恥ずかしめて何になる。いけます。こっかな。攻撃アロー。強っ。50？ うまい。強すぎる。どっち行った方がいいっけ？前行かなきゃいけないから、じゃあ。いっか。こっちで。どっち行った方がいいかな。ディミトリを左側から進めさせるから、それに追従した方がいいか。大気。鋼の弓とも。いけるわ。あれ？続くんだ。入りますね。ボルガノン強いですね。ナイス。切り込むか。訓練用槍で残るなら鉄の槍ですね。怖い。
あ、カトリーヌ先生か。私にだって伸び悩む時期はあるさ。つまんな。なんか前回もそのセリフ聞いた気がする。つまんねコンスタンツ・フォン・ヌーベル行きますわ。コンスタンツ・フォン・ヌーベル行きますわ。こっちはそうなんだよね。あんまり火力がないというのは、コンスタンツのことではなく、シルバンとイングリッドの方の話なんですが、まあいいか。いけるかな。おうさん、いけますよ。どっち行く？ナイス。いいね。やりますね。はい、出ます。結構帰ってきますね。おじけづきましたよ。鋼じゃやれないよな。ちょっと待って、もう一回見して。すまねー。鋼。2回、いやでも2回流ればやれるのか。やりますか。きつい。いやー、41当たっちゃうね。そうだね。ショートボード、嬉しい。感謝。はい。まあ、お宝狙いだからあんまり関係ないのかな。どうする？あっちの人たち来ないんだ。そんなに強く守らなくてもいいっちゃいいんだけど。まあ、せっかくだから殴りに行くか。勝った。勝った。ナイス。今金の落ちる音が。気のせいか。気のせいだったな。そう、こっち行く。あれ？これでなんで殴れるんだ？あ、弓が来るのか。はいはい。魔法か。そういえば魔法使えるんだった。忘れた。ちなみに重戦士に魔法入れるとどんな感じになりますか？あ、意外と入るな。意外と入るな。でもこれ2回殴られると終わっちゃうんだよな。1、2、3、4。持たせるんならリザイアか。そんなわけでもないな。切れちゃうともったいない気はするんだけど、まあいっか。はい。あ、真ん中通れないんだ。え？そうなの？そう。こっち行くか。じゃあ、こっち助けに行くか。降りる。意外と来るな。降りる。待機。どんなもんですかね。ナイスー。強い。強すぎる。感謝。これも必要な力だ。いいねー。技上がりますね。避けるな。47。2回目やぞ。ナイス。そう、もうこれで弾切れなんですよね。ありがとう、エンジェル。むちゃくちゃ。それはむちゃくちゃ。ナイス。あ、奪われてる。それでよい。もうおやめなさい。あなたたちはその石を何だと思っているのです。うん、バイバイ。あ、来るんだ。
1個避けてくれたな。感謝。あ、さようなら。ナイス。硬い、硬すぎる。ああ、回復されてる。行きますか、一番奥まで。やばすぎる。ナイス。まだ上を目指さなく。いえ。あ、こっちから行くと、あそこは入らないか、さすがに。ウィンドウ失礼します。あれもしかして間に合わない？あ、2人で守れば大丈夫か。ナイスー。紋章石。回復必要かもしれんからちょっと待っとこう。行こう。ナイス。一撃。冴えているね。今の冴えているね。いいな。あ、来ちゃうんだ。そう。来ちゃうんだ。強い。ナイス。何持ってたっけ？金塊は置いてきなさい。すいませんでした。ファイヤー、ライナロク、サンダー、ライブリブロ、レザイア、状態異常、回復、オッケー。あ、いや、でも、あっち側に回復いる必要か、いるかもしれんな。まあ、今一番回復が欲しいのは、イングリッドですね。イングリッドの力がもうちょっと欲しいな。別の槍、オッケー。ノーダメージ感謝。ファイヤーが96か。ちょっと怪しいですが、まあ大丈夫でしょう。ナイス。本当にうちだと上がらないな、みんな。ごめんな。ごめんよ。微妙に届かねえな。しゃあなし。回復リブロー。それはじゃあ後からちょっと回復させてもらおうかな。魔法使い殴っとく、じゃあ。とりあえず。36。行きましょうか。ナイス。これで電気。アシュクも痛そうだった。ナイス。ごめんな。本当に申し訳ねえ。すまねえ。出てるところこっちからじゃ届かないのか。こっちから行こうかな。回復、リブロー、6。ナイス。守護神。ナイス。いたわ、そういえば忘れた。いててて。ナイス。
上がるね、休日。そんなに嘘でしょ。魔獣の攻撃ノーダメージなんだ。そう。あらあら。でしょうね。悪いな。悪いわ。さて、あとは、まあ、とりあえず先に魔獣やっちゃって大丈夫か。了解っす。弓全部やったっけ？まだこっち残ってたっけ？残ってたな。やっちゃおうか。いや、回復しなきゃいけないと忘れた。攻撃手ありが2回入ってナイス。紋章石は送る。そんなに取ってたの君。いいけど。はい、で、あ、こっち来るんだ。それは困るな。困るけど、まあまあまあ。16、2回。ナイス。あ、手やりやっちゃった。訓練用やりでよかったな。で、回復。間違えた。あ、サンダーストームやっちゃう？それはあり。それはありだが。攻撃。あれサンダーストームなんだ。2マス離れだし。83パッか。ちょっと怪しいけどやってみる？ナイスー。おかしいんだよな。2回ともノーダメージなんだよな。あ、敵じゃない。角だから使っとか。あとなんかいたっけ？強い敵。メトシェイくらいか。あー、炎帝か。炎帝やるんだとしたら強いな。炎帝は強いな。よしよ。よし。先生に弓でそこ開けてもらって穴。で、考えるか。よっしゃ。あ、届かなかった。戦技、玉射、別の弓。ほい。ナイス。で、あと殴ってもらおうか。よーし、いっちゃえ！ナイスー。どんどん行こう。ナイスナイス。回復リブロー。ナイス。こっちにいとく？あ、どっちでももらえるな。HP。HP じゃない、EXP 感謝。よし。計略の使用回数が1回増えたものの、あまり多分使わないのではないか。攻撃ウィンド。強化する杖は、魔法威力で強化する杖は使ってますけども。強いな。ありがとうございました。こっちも行っちゃう？
一人じゃダメなんだよな。バルタザールに来てもらわんといかん気がするか。29。22。オッケー。バルタザールに来てもらうか。おびき寄せてもいいな。待機。あ、回復しちゃった。入れて。痛くなかった。なんも痛くなかった。くそ。後ろに魔法使い控えてるのやらしくていいですね。あ、やっべ。大丈夫か2、14。はい。みんな一列になってきてくれたね。突撃があったら使いたいね。ナイス。魔獣回復してるのちょっと可愛いな。乗る。とりあえず乗っとこうか。攻撃ウィンド。よいしょ。あんまり遠くまで行けないな。戦機？あ、瞑想。あ、まあ、1回復するだけっちゃ1回復するだけなんですが。はい、ナイス。これ、一回乗ってからだと降りられないんだっけ？降りられないんだな。じゃあ一回降りるか。あ、さすがにあそこの地帯に弓。あ、でも弓やっちゃえばこっちのもんか。3草だが。はい、そうですね。弓やっちゃいましょうか。鉄の槍。ナイス。111。111で。攻撃ウィンドウ。ナイス。戦機、メルセデスはこっちのちょっと戦い次第だな。あれ、ここ移動できるとこか。じゃあ危ないですね。よし。攻撃でやり。いや、実際殴っても良さそうだな。よし。斧か。じゃあ、先にちょっとドゥドゥにスマンが殴ってもろて。勝った。ナイス。で、槍を入れて、いや、このターンでやれるかもしかして。槍じゃなくて、鋼の槍が入る。ナイス。おーっと、力がやはり上がらない。あ、しかも。来るな。いや、戻れるか。反撃来るんだな。まあ、必殺がないからメルセデスに即回復してもらえれば、なんとかはなりますけども。なんとかはなりますけれども。メルセデス即回復を見越してちょっとやらしてもろて、じゃあ。どっからでも帰ってくるのかな？ここからなら？あ、帰ってこないけど攻撃力が下がるけど、まあ、いいでしょう。
ナイス。で、手槍、訓練用槍で、ダメだったわ。いや、伊勢狙撃は、ね、別でじゃあ行きましょう。ナイス。よし、行きましょうか。待機。ワンチャンやれるのかな、もしかして。じゃなくて、回復誰かいたっけ？あ、そうですね、そっちです。すいません。あ、いや、リブローか。何にしろリブローですね。回復リブローを、はい。感謝。あ、レベルアップ。感謝。みんなのために上がりますね。いけ。相手。いや、こんにちは。ちなみに、殴ると、41が出る。なるほどね。待機。降りる。あ、届かなかった。階段、意外と引っかかるんだけど、バルタザールは前出てもらおうか。待機。メルセデス、とにかくドゥドゥを前に出さないといけないので、ドゥドゥを前に。待機。コンスタンツェに行ってもらおうか。攻撃。ピンブル、アローか。ナイス。よ。ですよね。回復リブロー。よ。あ、来るか。どうぞどうぞ。イングリッドはもはや属性を超越してるので多分刺さらないんですよね。ナイス。おお、素晴らしい。え、あ、砲撃、やばい。やばい、やばい、やばいと思っておりましたが、思った以上にやべえな、砲撃。こっち魔法使いは、よいしょ。届きませんわね。あかんやんけ。強いな。訓練用槍です。さらに磨きをかけなくてもおお、ナイス。それは素晴らしい。
回復。レスキュー。あ、隣にやることできますもんね。よいしょ、メルセデス。園庭そんなガンガン動いてくんの？マジで言ってる？ここ何だったっけ？やべ、見てなかった。舞台表じゃなくて、状況。敵将の撃破か。やらなきゃいけないんだな。はーい。個人的にはあまりやりたくない気持ちでいっぱいです。一応大麻が弱いから、魔法か。はい。まあ魔法で殴りに行くとすると、またそれはそれで、どこらまで行って大丈夫だっけ？魔法はな、HP がないから怖いんだよな。廃棄。とこ。乗る。応援。バルタザール、大輝。こっちで回復した方が良さそうかな。メトジェイ君、惜しいやつを。ナイス。強いんだよな、シルバン。頼りになる。あれ？そっち行くんですか？困っちゃった。メトジェイ君やっちゃうか。はい、じゃあちょっと失礼しまして。ありがとうございました。一瞬で終わったが。別の闇が強すぎる。この体にナイス。待機。来るなぁ。どうしようかな。来てもらった方がいいか。ちょっと待って。42、高速2なんだ。42なら受けられるな。待機。違うかな。まあ、こっちは来れないだろう。大輝、シルバンだな。です。とりあえずこれを、こうして、ファイヤー、入りますね。ナイス。OK ですわ。溢れ出てしまったな。こっち来るんだ。それは困るな、それで。追いかけなきゃいけないんだが、それはそれで困るな。力な。
ちょっと早いとこ馬乗せたいなー、大輝。涙よみ、感謝。忘れたとは言わせない。ダスカーで何人が死んだと思っている。同じ言葉を繰り返して何になる。黙して戦え。小うるさき者。ガハハハハ。己の踏みにじったものから、そうして目を背けるつもりか。けどが、貴様は獣畜生にも劣る。罵倒語が。おいおいおい、あいててててて。忘れてた。向こうも使えるんだった。動ける？逆射、砲撃が来るもんね。忘れてたなぁ。メルセデスも動けないもんね。このターンでやらないと大変ということですね。攻撃ちなみに。くそー、毎回忘れてんな、僕。よくないですね。別の槍はいいんです。13、26か。ん？あれこんなもんだったっけ？別の槍。16。鼻が詰まってなんかよくわかんなくなってきちゃった。メルセデスの位置完全に間違えましたね。バルタザール間に合うか？なんでだ？動けるのか？回復？この範囲にいる人のが回復できるのか。1、2、レストやるかな。ちなみに殴るとどうなる？強っ。やりましょう。必殺ないしね。はい、命がけのパンチ出ますけど。ナイスー！バルタザールめちゃくちゃ強い。びっくりした。ありがとう、バルタザール。ここで判明するんだっけ？なんか、梅津さんの漫画みたいなことに。パキン、いいですね。探したぞ。その首を跳ね落として、程度の門にさらしてやる。内首獄門ですね。はい。よかったね。楽しそう。ニッコニコやんけ。今、リンゴ握るやつみたいになったってことですか？今、完全に血しぶき飛んでくると思ったんだけど、飛んでこなかったね。いや、別に飛んできてほしいわけじゃないけども。はい。そっかー。狂乱状態でしたね。どうなっちゃうんだろうな、これ。知識の補充、はい。すいません、そんないろいろ。楽しい聖母の戦い終わり。鼻が詰まってるし。ちょうどいい時間だな。シルバーめっちゃ頑張ってくれたな、感謝。よいしょ。
園庭の件。どうなるんだこれ。なんでそのチョイスが物騒なんだ、言葉の。貴様に口を開く許可を与えたつもりはない。俺の質問にだけ簡潔に答えろ。アニメのデミトレかなり目大きくて、あれでしたね。ロリでしたね。自分の母親を殺しておきながら何一つ顧みることはなかったのか。言ったはずよ。私の知ったことではないと。言い方。そうか。畜生と言葉を交わそうなどと考えた俺が愚かだったな。自分がやったことではないという話。都市空間じゃないけど。キューベルト。どこへ逃げようともセイロス正教会が総力を挙げて必ずあなたを捕らえます。あなたはこの聖母を汚し主を貶め同胞たちを恥ずかしめたのです。その罪はたとえ煉獄の炎で焼かれようと全ての血を流し尽くそうと消えません。やっぱり6歩くらい引いてみちゃうような。あまりお近づきになりたくないんですけど。はい、やりますか。大丈夫か？仕留められなかった。ここ。殿下。やっぱりセイロス教とはちょっと俺の手で距離を置きたいんだけども。さあ先生、はい、大修道院に戻ろう。俺たちは俺たちのなすべきことを果たさなければ。明確な敵が見えたというのは悲願ではあるところだから PM。 はい。かつて俺が見たあいつと同じ殺しと血を好む獣の顔を。違うわ。きっと何かどうしようもない事情があったのよ。あいつが4年前の事件をずっと引きずってるのは分かってたさ。仇を討ちたがるのも、どうなるんだろうな。目の前で家族も仲間も皆殺しに。僕半分ぐらいしか売っていないけど本当にそれだけだと思うか？そうよね。ディミトリがおかしくなったのは園庭の仮面が外れてから。あの二人もしかして何か関係があるんでしょうか？教団はホドラを支配せんとする欲望のために、あ、そうでした。そういう感じでしたね。人々を欺いてきた。かつて帝国を分裂させて、別にホドラを支配したいわけではないというのがミソですよね。それらは全て人々を争わせ、民の安寧を脅かすことで己の権勢を保つためだった。女神に救いを求める人々の信仰心を利用し、まあどういう理由にせよ善を尽くす犠牲者たち。彼らは信仰という形で人の心の支えになっていたのは間違いではないんですけど、故に私は決断した。アドラステア皇帝エーデルガルト・フォン・フレスベルグの名において、人間やっぱり不安になっちゃうよね。セイロス教団との開戦を、何か信じるものがあることにより安寧を得られるのだみたいなとこありますよね。はい。君たちが聖母から戻った後、アドラステア帝国がセイロス正教会と我らに味方する諸侯に対して宣戦した。ちょっと待って、今塗ってる。クリーム塗っとりますんで、ちょっとお待ちください。指がひび割れ対処しておるので少々お待ちください。よいしょ。水仕事してるとなぁ。あ、今の僕のアバターの目いいですね。あ、一瞬で終わっちゃった。よいしょ。メガネかわいいなぁ、先生なぁ。アドラステア帝国がセイロス正教会と我らに味方する諸侯に対して宣戦した。先生。
エーデルガルトは父王を退位させると自らが皇帝になったのだ。彼女はセイロス正教会こそがこの世の悪だとして民衆に呼びかけているらしい。偵察にやっている騎士が帰還次第、大司教を交えて対応を協議する予定だ。それまでに君は生徒たちが動揺せぬよう見ていてやってくれ。先生、帝国が教団に宣戦したと聞いた。うん。ま、遅かれ早かれこういう日が来るのは分かってた気もするな。そうなんだ。私たちどうなっちゃうんでしょうか。シルバーいつも仲間になってたから、なんかこうやってちゃんと王国側にいるの不思議な感じだ。心配するな。そう楽観的ではいられません。王国に侵攻が及ぶ可能性は十分あります。おい、落ち着けってイングリッド。この状況で俺たちに何ができるってんだ。僕たちがむやみに動いて状況を悪化させるわけにもいきませんからね。やはり状況が判明し次第、一刻も早くフェルディアに戻らねば。殿下。どうするんだろう。あ、はい。ところで僕の電池がそろそろ切れそうなんですけど。そろそろいいですか。あ、はい。これじゃあこれ見てから行きますか。白雲の章。いや、いいか、ここでやめとくか。説あるな。ここでやめとこう。終わり。よいしょ。面白かったけど。体力がないんじゃ。出ます。デミトリどうなるんだろうな。どうなるんだろうなじゃないんだよな。一回見てるんだよな。僕、人の配信で最初にデミトリのやつを見てるんですけど、その配信が途中で止まってしまって、その頃にはもう風化雪月買ってたんですけど、だから、デミトリがっていうか5年後までは見てるはずなんだけど、どうなるんだったっけいや、楽しみですね。おやすみなさい。いい夜をお過ごしください。バイバイ。